こんにちは、今日はミルクレープ食べていきたいと思います。スーパーで買ってきました。こんな感じ。まあそうです、ミルクレープ食べるの多分初めてです。普通のクレープとか食べたことあるんですけど、ミルクレープは初めて。よし、楽しみです。ではいただきます。あと紅茶です。よし、ではいただきます。すごい、あ、こっちからか。すごい、ふわふわです。うんうん、めちゃくちゃうまい。なんて表現していいんだろう。いいんだろう。うまいです。うん。甘さがちょうどいいですね。甘すぎない感じで、めちゃくちゃうまい。すごい甘すぎない感じで、しっとり、甘さがちょうどいい感じで美味しいです。うん、うまい。なんて言ったらいいんだろうな、おいしい、なんて言ったらいいの。ふわふわ、ふわふわではない、しっとりな感じかな。紅茶がめちゃくちゃうまいです。なんかこうクレープの生地がもうちょっと硬いのかなと思ったんだ。すごい柔らかくてしっとりしてて美味しいです。美味しいです。うん。
ごちそうさまでした。美味しかった。今日はミルクレープ食べました。スーパーで買ってきました。めちゃくちゃうまかった。初めて食べたんですけど、うまかったです。想像してた味とはちょっと違ったんですけど、めちゃくちゃうまかったです。またいろいろ食べていきたいと思います。最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、コメントよろしくお願いします。ではバイバイ。